賞2組で行われます。ただいま準備をしております。1名の欠場があります。1名での出場予定です。大会記録は9分13秒23。Thank you.
トラックでは水のチャレンジ、西日本ジュニア男子 5000m が2組に分かれて行われます。タイム決勝です。2組合わせてのレースとなりますので、それから2組を総合して順位を決定します。それではタイム決勝1組